はい、梅です。こんにちは、どうもどうも。今日はですね、ハロウィンの、はい、アンバサダーホテル、ディズニーアンバサダーホテルに来てます。今日来たのはですね、ドーン、はい、こちらハロウィンのケーキセット、ディズニーハロウィンケーキセット、こちらを食べてみたいと思います。はい、こちらスプーキーブーのメインビジュアルの、これチョコレートかなが刺さってて、かっこいいですね。はい、こちらのセットをこれから食べてみたいと思います。行ってきます。はい、今日は相席キッシーですね。キッシーがいます。はい、じゃあ手だけ。キッシーです。おー、ありがとう。キッシーよろしくね。はい、キッシーの今一生懸命撮ってるので、ストロボがバシャバシャって、なんか俺にバウンスが光る。いやそんなオセロ多い、うん、いやいや、時折俺がパッと光るんで、見てて光るから、やっていい、光るよ。おー、光ってる。はい、いただきます。今日ドリンクはですね、はい、アイスのカフェオレにしました。美味しいアイスカフェオレ。はい、コーヒー紅茶だけじゃなくて730円ですと、ドリンクどれでも OK です。いただきます。まずね、かぼちゃのプリンだ、パンプキンプリン。いただきます。かぼちゃのプリン好きなんだよね。いただきます。あ、美味しいね。あの舌触りが滑らかな、あの本物のプリンですね。なんかあのゼリーみたいな、プッチンプリンみたいな、チュルチュルプリンじゃなくて、ちゃんとあのホクホクのプリンですね。でフィナンシェも一緒にいただきます。はい、フィナンシェいただきます。あ、美味しい。あ、そうって使うのこれ。よく分かったね。めっちゃ見れば分かるか。いやいやいや、あの七夕の時に。あ、これちょっとやってみよう。はい、今ですね、ちょっとこのデザートのね、食べ方をちょっと教わりました。このね、ホワイトチョコのような、こんな砂糖でできたこのタルトカード風のお菓子をまず取ります。取ると見て、この謎のスポイトが現れるんだよね。なんかこれさ薬みたいなんだけど、これを抜くとね、はい、抜くとこうなるんだよ。でこれをね、どうやらね、かけるらしいんだよね。いきます。あれ、押していいの？ああ、すごい、チューッと出てきた。おお、なんだこれ。カラメルソースをね、こうやってかけるんだって。面白いね。初めからこれさ、かけた状態で出すんじゃなくて、お好みでかけてってことなんで。はい、せっかくなんでかけました。じゃあ改めていただきます。はい、じゃあもう一回カラメルソースをかけた状態で、もう一回パンプキンプリンいただきます。あ、美味しい。プリン美味しいね。甘すぎないよね。すごいね、ホクホクしてて、かぼちゃの風味が効いてて、食感いいよね。コンビニのプッチンプリンみたいなのじゃなくてね、あのホクホク感が残ってる、かぼちゃのあの穀物のね、ホクホクが残ってて、めっちゃ美味しい。フィナンシェも美味しいね。すごい上品な感じがして、中にこれね、くるみかね、なんか入ってるね、木の実が、ね、美味しい。なんだこれ、洋梨のなんだっけな、コンポートですか、コンポートかな、洋梨のなんか、多分コンポート、うん、ちょっと洋梨のコンポートいきます。あ、美味しい。こってりしてる。で上に乗ってるのはこれアイスクリーム、シャーベットかな。いただきます。生クリームだ。はい、生クリーム乗ってます。あとはこれはキイチゴかな。いただきます。おー、ベリーっぽいね。多分これミニーちゃんが積んだ設定ですね。来年来てくんだね。ミニオタはもうこういうビリー見ると、あ、これミニーちゃんが収穫したやつだなみたいな。はい、ミニオタは脳内設定で、ベリー食べると自動的にあのグリの絵が頭に浮かぶという。また会いたいね、あのミニーちゃんね。仮装でもたまにいるよね、あのベリーツミニーちゃんね。うん、でもレアグリで言うとね、あのウエスタンもあったんだよね。エプロン違う、保安官、シェリフ、ウエスタンハットかぶった、なんか
保安官みたいなミニーちゃんもいたし、あとあのキャンパスミニーちゃんとかね、冬はなんかねそういうレアなミニーちゃん毎年いたけどね。キャンパスもトゥーンタウンのミトンのあのなんか会ってみたかったです、クリスマス。あれ野良栗だからね、今思うととんでもないよ、うん、絶対会えないな。エントランスの整列栗ってまた復活したね。あ、みたいですね。うん、ミニーは分かんないけどいるかどうか。ミッキーはいた。なんかランダムらしいです。ミキミニ？なんだ。なんか C みたいに交代交代ではなくて、本当なんか午前ミッキー、午後ミニーとかそんな。ランダムなんだ。ランダムらしいです。じゃあミニーチャレンジやったら大変だな。大変です。間違いなく大変だ。はい、今ですねちょうど3分の2ぐらい食べました。フィナンシェとですねこのパンプキンプリンと上の生クリームといい感じに今、はい、食べてるんですけども、ちょっとやっぱね俺にとっては甘いかな、うん、キッシーとっくに完食してますけども、そうもう甘い俺は。まあでもホテルなんでね、前もホテルのデザート言ったけどやっぱり全体的にレベルが高いね、すごい美味しいです。ドリンクのおかわりがパークの中いよいよドリンクおかわりが全てなくなっているので、ホテルのラウンジはかろうじておかわり OK なんで、なんとか残してほしいね。パークの中でドリンク NG でね、これ取る前にさっきマゼランズラウンジ行ったんだけど、マゼランズラウンジもドリンクおかわり不可でした。でステースコロンビアもなしになったし、レストランサクラもなくなったので、あとねテディ・ルーズベルトはまだ確認してないですね。テディ・ルーズベルトおかわりどうなったかちょっと気になってるので、もし知ってる方いたらコメントで残してください。キッシーこれは食べる？いつも食べてます。食べれるんだよねこれ。はい、ちょっとね完食してないけど先に感想言っとこうか。やっぱね秋のこのね風物詩、この秋の味覚でデザートっていうことで、やっぱかぼちゃねパンプキンなんですけど、やっぱちょっとね重たい感じがしますね。普通のいちごのショートケーキとか、なんか普通のムースとかプリンとかゼリーに比べるとちょっとやっぱねこってりとした感じがしてお腹にたまります。食事になるデザートは言い過ぎかもしれないけど、結構こってりとガツンとお腹にたまるのでちょっと注意してください。食の細い人だったらね完食できないかもしれないね、そのぐらいちょっとこってりしてます。はい、こんな感じかな。これで1600円は美味しいですね。ドリンクもおかわりできるし、ホテルラウンジでまったりできるんで1600円おすすめです。こうあとこれか、なんかもったいないね食べるのね、このまま持って帰りたいぐらいですね。じゃあ財布の中に、じゃあ財布にずっとじゃあ財布の中にこれをじゃあ大事に完全にケツポケットでやったらやばキバキになります。でもせっかくだこれね食べないともったいないから、むしろねちゃんと食べようね。ちょっといただきますね最後。あ、もう砂糖のお菓子だねこれは。甘いわ。あの口が青くなりません？本当だ本当だ、すごい。これね砂糖の塊なので紅茶かブラックコーヒーとかにして、本当にね砂糖をかじってる感じなのではい、お茶のストレートティーかコーヒーブラックが多分合うと思います。はい、こちら今だけです。はい、まあまあ無理して食べるもの、あそうね、うん、はい、なんで、はい、食べれる人はこれちら食べてみてください。はい、こんな感じでですね、アンバサダーホテルのハイピリオンラウンジのハロウィンのケーキセットのレポートでした。じゃあキッシュもありがとうね、はい、じゃあ手だけありがとうね、バイバーイ。